トゥナイトファイブ。はい、始まりました。トゥナイトファイブ火曜日担当先駆けバブルです。お願いします。お願いします。ね、さあやってますけども。はい。ね、なんやかんや言ってね、火曜日も定着してきましたね。はい、そうなんですけど、ね、もうほぼレギュラーでございます。はい、最近ベッキーのことが気になりすぎてたまらないです。オーシャンの稲福新規です。お願いします。お願いします。ベッキーさんは何がございましたんですか。ええー、知らないですよ。俺マジか。テレビ見てなくて。リンフだよリンフ。うん、あ、この不倫だ不倫。リンフね。いやね。冒頭からのリンフ。いや待って、違うのね。あのね、それベッキーの。うん、そのキャラがあってから、うん、やっぱその戦ってるというか、ね、あんだけさ、こう、ね、すごいスマイリーで、うん、なんかイメージがめちゃくちゃ良かったのに、歩くひまわりって言われてますからね。そうそうそう。本当に？いや、言われてないですよ。いや、いないけどね。言われてない。全然言われてないですから、ね。まあ、一応なんか定着しそうな感じだったけど、だからなんかね、その、なるほど、ベッキーだから、やっぱリンフがちょっといじられちゃうのかな、みたいな。リンフな、リンフ。リンフよ。いや、だから。なんか嫌だな、性病みたいで言われてた。リンフって。リン病って。梅毒みたいなのがダメですけどね、そういうこと言ったら、ね、冒頭からごめんなさいね、本当にありがとうございます。まあでもね、はい、いいんじゃないの、ね、あのだ、どう思うの、その、いやー、僕もね、ベッキーはなんか、すごいできてると聞いてたんですよ。俺、でもね、うん、不倫って、いいと思うんすよ、別に。なるほど、その意見もやっぱ大事よりよ。でしょ、だって、何かしらのマンネリ化で言ったら、男性ってね、それ、結婚してるからこそ、うん、その人に手出せないっていう素晴らしい男性、女性からしたら多分めっちゃいるんですよ。ああ、なるほどね。でしょ？で、男性って結局なんか、そうやって来られたら断りきれないところあるじゃないですか。それはダメなんだろうけど。なるほどね。それはダメなんだろうけど、うん、言ったらもう自分のエロさを、あの、止めきれない男性でどっかにいるんですよ。いや、もう男性はほぼ止めきれないんじゃないかな。性欲をね。わかんないですけどね、うん。いやいや、まあでもね、その、なんだろうね、やっぱその、相手側に家族がいたなあ、それはちょっとあれですけど、そうだよね、うん。その二人だけの問題じゃなくなっちゃうからな。家族がいなかった場合は、俺はちょっとね、跳ね伸ばす程度だったらいいと思ってますよ。あ、まあでも逆によ、浮気しない男とかいないんじゃないかなって思うよな。いないんじゃないですか、俺。これって、この場合はベッキーが悪いんですか。いやまあまあ一応それ、ね、そうだな、一応ベッキーが悪いけど、一応相手のボーカルがやっぱその、え、俺相手も知らないんですよ。相手がね、そのゲスの極みっていうバンドをやってる。おお、聞いたことある。そのボーカリストらしくて、うん、めっちゃ有名。めちゃくちゃ有名。でまた顔かっこいいんだ。そのベッキーがさ、ちょっと叩かれたその部分もやっぱちゃんとした理由があって、うん、そのなんか二人の LINE までもう週刊文春に流されてたらしくて。マジかマジか。それ多分なんか奥さんじゃないかなみたいな。あ、違うのね。あっちの奥さんかもしれないけど、その LINE に、うん、そのね、早く、そのゲスの極みのボーカリストに、うん、早く、ベッキーがね、早くもう卒論出してと。卒論。そう、だからその卒論っていうのが。卒論って何ですか？離婚届。離婚出せ。そう、離婚届のことを。なるほど、置き換えでね。だからそれに関して、ちょっとディスってる部分もあるんじゃないのみたいな。まあこれあくまでネットから拾った意見だから。いや、これがもう本当の情報は。定かではどうかではないですけども、よろしくお願いしますね、本当にね。冒頭からね、もうすごい話しちゃったけど、すいませんね、なんか。いや、ベッキーが気になりすぎて、でも言ったら今話題沸騰でございますから。いや、話題沸騰だけど、じゃ振り幅がすごいんですよね、単純に。そうだな。言ったらもうずっと、あれです、芸能界でもベッキーのすごい話っていっぱい聞くじゃないですか。そうそうそう、ね、挨拶も素晴らしいし、すべてなんか私のせいですとかになったりとかして、もう人として100点なんだよね。人として100点な人がリンフをするから。そうそうそう、うん、いやー、もっと世の中も末ですよ。面白いですよね。 GAP だよ、 GAP。 じゃあ人間って逆に面白いです、ね、結局本能に逆らえないというね、うん、あ、いいこと言ったりでしょ、うん、あそこまで頑張って頑張って積み上げてきた地位を結局このね、うん、あれですよ、本能に。いや、でもここまで熱く語っといてさ、うん、ギター持ってるってどういうこと、お前、はい、ああ今日なんでギター持ってんの、リオ。今日あれですよ、あのなんかね、ツイキャスの方のため暇かなと思って、あら、そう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 、ギターをね、ま、すごいファンサービスが半端じゃないですね。いやいやいや、あの、あれですよ、弾ける歌が限られて2曲だけあるんですよ。え、マジですか。え、ちょっとじゃあ弾きますか、今ちょっとね、せっかくだから。めちゃくちゃ冒頭に弾くんですね。ちょっとね、もう冒頭から触れておこうかなと思って。いやいや、そうです、今日ギターちっちゃい、しかもちっちゃいギターでね、すごいちっちゃい、これすごいね。え、特注これ。いや、特注じゃないですよ。だから俺しようとかないから、もともとウクレレじゃない、これ。ウクレレよか、大きいギターなんですよ。ウクレレを、これをね、アコースティックよりはちっちゃいね。そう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 、で、あの、これを、う
うん、北中城村島袋に住んでいる岡間雅人さんから万引きいたしました、うんうん、いやパクったんかい、カリパクとか万引きしたんだ、万引き、万引きさせていただきましてありがとうございます。はい、お願いします。聞いててほしいわ、もう。はいはいはい、じゃあそれでは行っちゃいましょう。はい、砂川リオ、アリスでチャンピオン。ちょっと忘れただろう今。つかみかけた安い腕を振りほどいたい、君は出て行く、わずかに震える広い顔に君の年老いた悲しみを見た。一旦 CM でーす。いや CM か、あ違いますか、いけるか、選曲おかしいよ。いいでしょ、いいですよね。一旦いけるか。92年生まれのこのやりたい曲じゃない、サビ聞きたかったんだけど、サビちょっとサビがちょっと難しいんですよ。あ、サビが難しいんだ。なんで冒頭から行くわ。いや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 、サビじゃあ行きますか。わずかばかりの意識の中で、なんで2番だか。1番やれや。いやいやいや、やがてリングと拍手の渦がやれや。なんで2番か。いやいいな。いや俺ね、うん、ちょっといいですか、今日懐かしい話するんですけど、うん、高校時代好きだった女の子が聴いてた曲を俺あの振り向かしたいからという理由で覚えたやつがあるんですよ、うん、おマジで。うん、あの生き物がかりの気まぐれロマンティックって言うと分かります？あ、めちゃくちゃ分かりますよ。かるよ。そうそうそう。それじゃあちょっと。それいけんの？もうそれ弾けます。それちょうだい、それちょうだい。じゃあ皆さん、じゃあ分かってたら歌ってください。オッケーオッケー。もう言ったら今車に乗って聴いてる方もね、分かってたら歌ってくださいね。いきますよ、はい、いきますよ。つかみいく。いやいや、チャンピオン！安い。めっちゃ歌えてる。だったらって。お前4分尺取る前冒頭から行くとやがてリングと拍手の渦が、今日これ1時間これでいきますお前の気まぐれすぎるでしょ、気まぐれロマンティック、うん、そうだよ、お願いします。お前今車乗ってる人多分4台事故ったよ今のでいやチャンピオンっつってその、うんごめんなさい、事故りやね、なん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 、みんなはぁはぁで終わりですよ。あ、そうか、ガジルぐらいで、ガジルぐらいでね。ガジルんかい。はい、どうもガジラです、よろしくお願いします。怒られるぞ、お願いしますね。いや、あのコウタくんとかモジチさんとか、うん、ね、見てくれてますからね。こんばんは、こんばんはと、会長や、じゃあ気まぐれロマンティック、アンジュさんもありがとう、ありがとうございます。じゃあ気まぐれロマンティック、はい、ロマンティック、恋のアンテナは嵐でどこかへ飛んでいた。嘘でしょ、冷たくあしらった孤尺のエクボネにちょっと心が揺れてる。本当は本気で私を叱ってくれる大事な人なんて聞いたら、あいつは得意げになるから、ララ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 退屈な運命に息吐きしたの。知らない言葉で解き放して、ダーリン、心の扉を開けてよ。いや面白かったな今。楽しいけど。面白かったっすね。なんか面白かったっすね。もっと見たいけどちょっと待って。またツイキャスでやっちゃう。俺も楽しくて今ちょっとボイパしちゃったもん。君は。楽しかったけど。いいな、リオ、いいの、持っとけ、持っとけ、リオ、持っとけ。いやいや、これね、あの、あれなんですよね、ラジオしながらやるっていうのがちょっと難しくて。いや、まあまあ、でも、ジョニー砂川さんもね、ほんとに。君が、大事にしたくもの。いや、そう、そこは、そこは、ウリヒア、デジナルで言ってほしかった、俺も。じゃあ、いや、もう、焼肉声で。また、めちゃくちゃいい曲を。CM のやつだろ、あの。
いや、いいな。めっちゃいいよ。いや、俺なんかね、はい、先ほど俺また、うるま市の方でちょっと担当してるラジオ。あ、そうですね。はいはい、そうですね。このラジオ、そのラジオ、今日めちゃくちゃ面白かったんですよね。うんうんうん、今も面白いわ。いいわ、いいわ。ありがとうございます。俺らもよかったよ、みたいな。なんかいいわ、マジで。楽器一つあるだけ全然違いますね。なんか違うね。持参しますか、次から。うん、いや、次から持参しましょう。次から、だから FM 講座の、その座ってる人全部カホンに変えましょう。そうそうそう。椅子にもなるし、楽器にもなるし、みたいな。ライカムでね、あるじゃないですか、いつも音楽イベントの試合やるじゃないですか、365日ライブのライブのね、はい、ね、それでカホン持ってる率半端ないくないですか。あ、わかる、いる。あ、じゃあアコースティックバージョンだからがほとんどがねカホンなんだよ。カホンってなんかさ、あれだってさ、椅子にもなるし、うん、やろうと思ったらその椅子、そのカホンの上で、ね、大富豪とかもできる、その机にもなるし、マージャン、なんならマージャン、マージャンもできるじゃん。マージャンもいけるだから座って叩けるし。うん、俺たち友達も二人持ってんの、だから。カホン？カホン。じゃあ、行ったら、車に乗せてるみんな。行ったらですよ、うん、家具のことなら、NK、あ、NK あるじゃないですか。あ、いや、そこも、オート系言えちゃった、うん、ま。それもね、行ったら、カホン付きの、なんか家具とか売り出したらどうすか。あ、いや、家で使う？何カホン付きの。うるさくないか。うるさいな。いや、でも、あれね、その叩く人の度合いによって、それなんて言うんだろう、その雰囲気に合わせることができるね。へぇ、楽器からしたら。あ、そうそうそう、これも一旦カホンみたいな、一旦カホンみたいなもんですよね。で、そのすごい上手い、うん、なんだろうな、その基本ドラムやってる人ってさ、うん、その叩くの上手いの分かる、一旦基本な、うん、なんかその叩く場所、うん、叩くセンスっていうの、いや、だからなんかね、今みたいにギターもリオこう叩いてたでしょ今、うん、叩いて音になってたけど、ドラムの人にそれ持たせたらもうすごいよ、なんか、いるんだけど、俺そのライブハウスとかでやってる友達がいるんだけど、うん、もうなんかね、でもそいつのちょっと嫌なところっていうか、ちょっと俺ドラマーのちょっとムカつくとこ行っていいですか。大事大事、そういうのね。じゃあ本当今回あれですからね、結局ミュージシャンディスりますから私たちは。いや、めっちゃ良かったんだけど今の感じ。なんか居酒屋とかで飲んでる時もずっとリズム刻むやつがいるわけ。わかる。俺さ、うん、なんかね、普通に喋ってんだよ、うん、いやー、まあ、しっかり最近仕事疲れたなーなーで、一応なんかここの居酒屋ってさ、いや、お通しがあんまりね、うるさいってなる。うん、なるほどな。そう、でも一番集中してる時かもしれないですよ、それが。なんかそれ、そうかもしれない。ないや、俺もね、居酒屋あるあるなんですけど、うん、あれじゃないですか、おしぼりの袋。おしぼりの袋を俺めちゃくちゃにしたんですよ。いやー、だから手癖で、まあ、手癖で、ね、手癖で薄まさをむちゃくちゃにして、うわーってなるわけ。マックとかで、そう、リオね、とかリオとかの菊のつゆのね、まあ青森とかの蓋があるでしょ。うん、あるある。その蓋を一番最初に開けた時の、そのいらない、なんかわかる、ちょっと丸いカス、丸いカスみたいな、あれ、分かる、細いね、丸かっていうの、あれリオに持たせたら大変、16等分ぐらいする、あれ、なんかこうネジネジプチって切って、あれ切れるでしょ、なんかこう、うんうん、ぐにゃぐにゃって切る、こいつね、それを俺の家とかでよくやるんだけど、もうね、ただ散らかるっていうか、まあ厳しいみたいな。そうそうそう、いや、いい例えですよ、いい例え、まあ、たまに怪我するみたいなね。じゃあなんかさ、いった、それの時が一番集中してるわけ、うん、そうなんだ、喋りながらで、多分だ、カホンの人もそうですよ。カホンですよ、カホンがカホンなんですよ。いや、そう、インフメてるかどうか分かんない。カホンはカホンなんですよ。本当ですかそれ。吉本のバーケ屋敷に来てくれないか。いや、インフメはや。インフメ。吉本のバーケ屋敷にって思う。吉本のバーケ屋敷に来てくれないか。ひえ。小学生にこれやったんですよ。薄まさすどり。薄まさすどり。聞いてもなかった。やばいの来た。やばいの言うぞ、あっち、みたいな。マジでお化け、お化けかですよ、私は。いや、来てますよ。はい、はい。カラオケになってる。今日はカラオケからの中継みたい。あ、違います。違いますよ。ラジオですよ。ラジオ局です。面白いな。コダ君、フライデーチャイナタウンはって。何やのそれ。フライデーチャイナタウン、あれ、なんや、ヤスハのフライデーチャイナタウン、ヤスハ、ああ、ヤスハさんの、なるほど、いるな、フライデーチャイナタウン、ああ、なるほどなるほど、それなんでストレッチョイスやん、なんでストレッチョイスなんでストレッチョイスやんだ、なるほどね、面白いね。365日の紙飛行機はなかったらもう なんだろう、この365日の紙飛行機。なんだろう、俺、ミスチルの365日とジュークの紙飛行機は分かるんですけど。ああ、が合わさってやつってことですかね。で、また、いや、でも、リー、お前はなんか楽器弾けた方が絶対いいと思うよ、なんか。うんうんうん、だって、歌うまいじゃん、普通に。じゃあ、弾きたいんすよ、だけど、うん、私、指が不自由で。いやいや、そんなことあります。リーは指不自由だったの。見えないでしょ。俺、二十何年かもう付き合ってますけど、うん、指不自由なの知らなかったです。知らなかったでしょ、うん、本当に。数が数えきれないんですよ。え、どういうこと？来るガチで。あのね、
見えますかねこれ。ツイキャスの方だけ。ツイキャスの方だけ。申し訳、本当に申し訳ないです。ラジオの方。いきますよ。はい、すいませんね。せーの。1、2、3になるんですよ。なるほどね。だから3、4、5が全部曲がっちゃうんだ。そうそうそう。3、4、5が。だからこの今左、中指と。中指だけ、こう、個別で、ま、曲げるっていうのができないんだ。できない、できない。中指。薬指が絶対についてくるんですよ。あ、へぇー。それで、行ったら、僕ね。うん。季節労働行くときに一番いいところってわかります？季節労働あるあるなんですけど。え、なんすか？一番いいの、一番いいところ。伝送。伝送、伝送。伝送だよ。そう、伝送の、面接受けたんですよ。面接受けて、伝送の面接で、トランプを、はいはい、トランプをめっちゃ回して、めっちゃやって配るみたいな。ああ、要は、その、細かさとかか。そうそう、どこまで手が切ようかっていうのが、ああ、なるほど。なので、うん、まずトランプ混ぜたことない場合。うん俺、いつも目の前に配られてる、そうそう、配られてるパターンの人間だったから、ね、うん、それでいっぱい配っていくんだけど、もっともっと早くもっと早くみたいな感じで、俺もうトランプ投げようかな思ったわけ。面接だからね。そのぐらいやったことないのに、でそっから、うん、あれなんか君違うねみたいな、指動かしてみてみたいな感じから、うん、で言って、ごまかすんですよ。1、2、3みたいな。ああ、なるほどね。こっからは親指にかけるみたいな。3個目から親指にかけて、はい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 。いや、なんかおかしい、君。やめてって言うたら。1、2、3、4。ほらほらほら、できてない、できてないみたいな。なんで俺って面接でこんなディスられんといけんばっか。で、結局前奏落ちたんだ。落ちちゃって。マジか。で違うところ行って、なんかでも伝送の面接って厳しいっていうのは聞いたことある。ああね、待遇いいからな。待遇がいいから。ヨギさんはトヨタ。あ、トヨタもでもあれじゃない、結構めちゃくちゃ良かったよ。トヨタっつったらもう世界のトヨタって言われてるぐらいだからね。そこでどんな仕事したの？俺は空気入れ。いや、ちょっと待ってや、一生懸命ですよな。どういうこと？空気を、うん、タイヤ4つにこのバルブに、うん、え、ガソリンスタンドだったりだみたいな感じでこのなんかヒューズ、うんうんうん、前このフロント部分にあるヒューズを抜いて、ヒューズね、うん、でこれで前まで5メートル動かすっていう。だからその次の工程の人、工程の人がやばいよ、うん、俺の工程はこのエアーっていう、エアーっていう工程、次の工程はドアヘイって言ってドアを閉めるだけの人がいる。いや待てよ、ヘイつけんなよ。そう、エアーとドアヘイ一緒にできるでしょ。ドアヘイっていう、なんだドアヘイ、一日何台もあるからやっぱドアヘイも必要だ。ドアヘイ必要。ドアをパー閉める役も必要だ。でも実況は一緒なんでしょ。一緒だよ。でこれで測定するべ、ドアの閉まる速度でこいつドアヘイって言われてる。いいなー、なんか楽しいな、季節の。それであんなもらえるの。もらえる。俺も、もう、もう、季節。あ、そっか、俺も季節行ってたからな。楽しかったもんだって。で、お前季節何だったっけ、仕事は。俺ね、心臓バイパス手術に使うステントっていうのを作ってた。うわ、めっちゃすごいじゃん。俺、下町ロケットで。ああいう系のでしょ、下町ロケットってわかります分からん。日曜洋画劇場ですか。日曜日のドラマのね。ドラマでやってる。それで、この間に入れて、血液を。そう、なんかその、血液を、うん、血液っていうかその循環させるための血管の管があるでしょ、うん、これを細くなっちゃう心筋梗塞っていうのがあるね。それを防ぐためにその血管をキュッて開けるやつ。あ、なるほどなるほど。その細い丸いなんかさ、細長い筒みたいな、うんうん、でももう小ささで言ったらね、なんていうかな、小指の爪よりもちっちゃいわけ。マジで言ってる、ちっちゃくて細くて、うん、でそのまたちっちゃいのにいっぱい網状になってるわけさ、うんうん、その網のね、網状があって、その網のなんか一個一個区間があるんだけど、うん、その穴にちっちゃい菌を入れるわけ、うんうんうん、菌って純菌よ、うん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 、だから純菌がもう本当にもうフッってやったらもうフッってやっただけで600個ぐらい飛んでいくぐらいのなんていうの、粒なんだけど、死に小さいやつ。息もだからずっとマスクも完璧に着用しないといけないし、息が飛ばないように、うん、であと無菌室っていうところでやるから。なるほど、バイキンが入ったらダメだから、入るときに3回シャワー入る、その除菌シャワーっていうの。へえ。入ってシャーって浴びて、で入ってまたシャーって浴びて、でもう一回入って、で次なんか衣類とかシャーってやって、だから入るまでに2分か3分ぐらいかかる。マジで行ったら出勤するためにオペ室にオペするみたいな感じでしょ。そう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 。でそこで顕微鏡を見ながらやるから。マジか、顕微鏡は大変だ。顕微鏡8時間ぐらい見てやるんだけどさ、ずっと真っ赤。1週間に2人は倒れてた、顕微鏡見すぎで。あ、なるほど、近いから。近いから。いや、あ、これは過酷だな。でまただからそう、医療関係だから、なんか本当になんかふざけてできんかったし。
だからなんかリオの聞いたのは茨城で、うん、やめなさい、俺もうめっちゃ頑張ってたわ。頑張ってたけど歌とか歌ってたんでしょ。あ、そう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 。そう、お前だから全部の仕事のやり方がアメリカンスタイルなんだよね。なんか歌歌わないとマジで季節できんよな。俺も歌ってた。あれあるでしょ。マジで俺アイコ歌ってた。アイコ、その仕事しながら歌歌える環境にいたっけ。いや、行ったらもう、行ったら自分の頭の中で CD 作るんですよ。き、ほんとやばいから。やばいよな、うん。ケミストリーみんな歌ってたよ。なんでケミストリー。例えば、2人から。一番の。二番目のアルバムの一番の。いいな、面白いな。半端な夢の人。いや、それ一番のアルバム飯とか言ってた。一人で一人で。いや、そっちの方が聞こえてるやしも。だけど、あの、隣のね、うん、隣のブラジル人が働いてたんですよ。ブラジル人が働いてて、ブラジル人がずっとイヤホン聞いてるんですよ。で、ブラジル人何聞いてるのかなと思って、俺ちょっとこのイヤホンに耳近づけたんですよ。そしたら、キロロのね、未来へ、ほーらー、足元、絶対わからんだろうと思ったんですよ。まあまあな。ほんま。一応ギャップがすごいな。でもなんか嬉しいね。で、なんか嬉しくて、わ、聞いてるの嬉しいなーって思って、あの、タバコ終わって、で、あの終わるさ、うん、で2時間また出勤してまたタバコ休憩で、そのタバコ吸いにあのこの何ですかブラジル人も一緒に来るんで、でブラジル人聞いてみたらあの横また漏れてるんですよ。それがほーらーってこいつこれしちゃってる。1曲リピート2時間こ こいつも聞こえてる。一応外国の曲だからね、あっちからしたら。そっか、そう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 、洋楽を同じ曲ずっと聞く。そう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 、だとしたらもうあのキロロの洋楽具合半端ないです。いや面白いな。あのね、うん、季節のあるあるか分からんけど、うん、喫煙所半端じゃないぐらい満杯なの。あった、満杯なる。あ、やっぱそこみんなそうなんだ。みんなパチンコの話してる。俺、あ、み、そうそう、みんなパチンコの話、みんなパチンコの話して、本当、うん、みんな本当ね。あれはだって俺毎回出るたびに燻製になってたもん俺。もう毎回よ。毎回桜チップで、桜チップ、桜チップないはず。 JT のチップしかないのに、 JT チップで、 JT チップね、うん、で燻製に、そう、ジャパニーズタバコのチップで燻製になってた。しかももう換気扇が追いつかんから、うん、換気扇がめっちゃあるんだけど、うん、換気扇も掃除されてないのか分からんけど、うん、もうなんていうの、もうどす黒くて、わかる、イニシエのヤニだろ。そうそう。おこれ読んでるんですよ。あれ別名イニシエのヤニって呼ぶんだ。羽田空港の喫煙所、もう本当にありえないぐらい黄色いの分かります。分かる、室内が、やばい、やばいよな。あれイニシエのヤニって呼んでるんですよ。いつからか分からんから、うん、いつからか分からん、昔からある。そうそうそう、壁こすっただけで新しい白いのが見えるみたいな。ああ、もうあれを言ったらですよ、通販でめっちゃヤニが落ちる商品ができた時、絶対羽田空港の、うん、あの喫煙所を落としに行った方がいいと思います、うん、絶対売れる。なるほどな。あ、俺それやろう、もしできたら。やるんかよ。洗剤会社に勤めたら。いや、でもね、あの、俺、喫煙所いろんなとこ回ってきたけど、うん、一応、デイジかっこいい喫煙所あったわけよ。どこだよ、どこ。それね、あの、神戸空港なんだけど、うん、俺、あの、うん、M1 の時に、あの、神戸、関西。うん、俺なんか、行った。神戸空港。神戸空港だった。行った。喫煙所どんな感じだった？帰りのターミナルかな、俺、うんうん。帰りのターミナルのところ、なんかさ、うん、もう、なんて言うんだろう。喫茶店みたいな感じ。あ、でもな、あ、行ったさ、ほら。椅子とかもあって、うん、なんか。どこだったっけ、どこらへん、左側だろ。そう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 。降りて トイレの向かい。ああ、そうそうそう。あれ、電子キレイじゃなかった。電子キレイだった。ああ、そうそう。もうまるで喫煙所じゃないんじゃないかっていうぐらい。ね、本当にな、普通にスタバ出てきそうなやつ。そうそうそう。喫煙者が気使う喫煙所っていうか、汚しちゃダメみたいな雰囲気でさ。またそこのトイレ、あれ、お湯出てくるんですよ。ええまじ、時期が時期だから。うん。はあ、なるほど。めちゃくちゃいいよ。熱いやつじゃないよ。また皮膚が溶けるぐらいの熱いやつじゃないよ。いや、そこ熱湯出てきたらおかしいでしょ。に比べて那覇空港ですよ。いや、那覇空港のな、もう社会にしろやにのりし、ビーチとかさ、うん、あのところの乗るバス乗ってちょっと移動しての、うん、あのスタルフラーだろ。そう、喫煙所かだろ。あれジャングルやんに、ね、あれ色もなんかさ、ちょっと雰囲気も緑っていうか、うん、なんかちょっと臭いしさ。あっち行ったことあります？あの成田空港。成田あるけど喫煙所は行ったことないな。喫煙所じゃないんですよ。なんで？成田空港もう完全にあれ陸上競技場じゃない。あれ完全に陸上。どういうことじゃあ、ほんとあ、なんかゴムの色とかゴムが下が本気で陸上競技場みたいな、ちょっと赤い、そうそうそう、感じのなんか赤じゃない、今青やんばい。あ、今青なんだ、うん、要はその踏んだ感触が、そう完全にちょっと喧騒みたいな感じ。なるほどな、喧騒後運動後みたいな。いや、分からない。めっちゃ面白いなと思って。成田空港か。理由は何なんだろうな、あれな。疲れないように。ああ、なるほどね。歩く人が。
多分ね、なんて言うんだろう、俺たちさ、その那覇空港に慣れてたさ、うん、今までは。でもなんか他の空港さ、広すぎん、広すぎる、ちょっと怖いやつ。俺羽田で普通に迷子なったもん。羽田空港はなんかね、うん、第1ターミナルと第2ターミナルぐらいだしね、うん、あ、そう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 、で行く場所によってそこが分からないとね、そこに電車が2つ通ってるから。だから俺羽田空港のキャビンアテンダントの人っていうのかな、うん、添乗員っていうのか、そのなんていうの、スタッフにぶち切れられたもん俺。その東京、これ普通にプライベートで東京行って、うん、で帰るときに第一ターミナルだと思って、うん、でまたなんて言うんだろう、楽しいからギリギリまでいたいさ。そうだな、うん、だからギリギリまで第一ターミナルまで行って、で降りて、で電話かかってきて、うん、その会社から、あのすいませんどこいますかっつって、うん、いやもう第一ターミナルでお土産買ってみたいな感じで、なんかちょっと俺軽いノリで話したら、うん、ちょっと急いでくださいみたいな、うん、ここ第二ターミナルですけどみたいになって、おお、やばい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 っつって、低下遠くなかった。そして死に遠かった。また20分ぐらいでしょ。ああ、で一応あっちもなんかそれを前もって知ってたかのようにちょっと早めに電話してきたから助かったわけ。第二ターミナル着いてタクシー、結局タクシーで行ったわけです。第二ターミナルまで俺で行って、タクシーもう待ってるわけ、タクシー乗り場のところに、その人が、あ、もう手配してるんだ。あ、手配してて、すげえ。で俺電話して着きましたっつったら、どこにいるんですかって言って、で、あ、ここにいますっつって手振った瞬間に、その店員さんが発生って言ったから、いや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 、電話であなた敬語でしたやん。金払っとるやん。デージ怒られた。面白い。一応だからそのみんなも待ってるし、なんならちょっと俺たちのせいで遅れたしみたいな。マジで。うん。あれ？知ってる、その離陸っていうの。うわあ面白いな。だからさ、ちょっと。じゃ後半ちょっと飛ばしたんだぞ。いや分からん。いや調整する。それ分からん。わあ。だから本当気をつけてよ。リオそうだよ。R1 受かりましたから。あ、そうそう、ありがとうございます。そう、R1 ね。R1 グランプリ。2回戦突破でございます。いや今回大阪です。あ。はい。マジか。はい。せやねん。もう関西じゃないな。ほんま、いやだから俺もうほんとあのあれや、関西、韓国から、うん、韓国からあの一本言うて、一本言うてあのここで工業地帯見ながらの串カツ田中や、串カツ田中は那覇にあるあれ、これアイススケートリンクなんすね、これ、これアイススケートちゃうで、これ、いやこれあれな、あれやね、な、なんすか、あのアクリル板でできたんです。アクリル板アクリル板でできて、あ、アクリル板で滑れるから、へえ、うん、あ、そしてなんかありがとうございました。何笑っとんねんお前。違う違う違う、それお前たちが大阪行った時のエピソードをコントにしたやつ。急になんかしなきゃ怒られたっていう。本当なんですよ。急に怒られた、ね、大阪でね、いきなり羽田空港じゃ、違う違う違う、なった関空、関空、うん、梅田、梅田駅、梅田駅、梅田駅でスケート場があったんですよ、うん、ねえ、なんかあったらしいね、スケート場があって、そこでうわスケートだって言ったら、いやこれスケート場ちゃうでアクリル板やでって、もうアクリル板のアクリル板の方、え、しかもエレキ板みたいなやつ、違う違う、このトーンデジライらっしゃる、誰かピッピップよ。ピップエレキ板でアクリル板のみたいなこと言ったからって、ね、でじゃあですよ、その人に話しかけたわけじゃないでしょ。かけてない、かけてない、2人でうわスケート場ある、スケート場あるな、寒いしなーって言って、なんかいいな、やりたいなみたいな感じで言ったら、いやこれスケート場ちゃうでアクリル板やでって。うわやかましい、アクリルじいさん来て、アクリルじいさんだった、アクリルじいさん来て、あそうなんすかっつって、うん、あなんか喋り方違う、沖縄から来たんですか、沖縄から来たんかみたいな、うん、はいみたいな感じで言って、いやこれもな、ほんとこんなところにあって邪魔やけどな、楽しそうやでよみたいな感じで言って、うん、楽しそうっすね。何笑っとんねんって言われて、あ、喧嘩売っとんのかおいみたいな、マジでやばいやんに、デジオジーと一応怖っ、シャニシャニオジー、いやでもね、ちょっと俺も関西、うん、その大阪 M1 の時行ったでしょ、うん、あの時にだからその俺領事と行ったんだけど、うん、2人で別々のエピソード作りたいから全部別行動してみようってことで、2人駅から、あ、駅、どこだったかな、関西の大阪駅か、うん、大阪駅降りて2人とも一応違う方向行ったわけ、わざと、あ、右もう、はい、はい、どっちが合ってるかもわからんよ、うん、その目的地までっていうか、目的地がまずなかったから、うん、次の日が M1 だったから、前入りしたからさ俺たち、うんうん、で一回別れて、で俺その歩道橋の下のなんか本当にたこ焼き屋さんに入ったわけさ、うんうんうん、そしてで一応普通にたこ焼き食ってたわけ、うん、でなんかちっちゃい、なんか美味しかったんで、美味しいんだけどね、死に大阪だな、死に大阪で、そしたら一人男が入ってきて、で俺こいつに喋ってみようと思ってさ、うん、で喋って、なんかこの大阪の人って一回喋って最初人見知りするくせに、うん、急にまた自分からガッていくわけよ、なんだろうかな、そので俺芸人なんですよって言ったらもう超喜んでくれて、え芸人なん、ほんまや、え名前何っつって、
あ、オーシャンって言うって言ったら、マジでオーシャン調べてみるわって、すぐ調べて、うん、あ、ほんまや、吉本沖縄書いてある、うん、ちょっと彼女に電話しようなっつって電話して、うん、今な、隣に芸人おんねん、変わるかって言われて、ちょちょ、変わら、変わらんでいい、変わらんでいいと思って、変わるかって、うん、で、なんか、あ、変わらんでええねや、はははって言って、うん、いや、お前なんでだみたいな。その時間も、うん、で、たこ焼きめっちゃ怒ってもらって、いいな、帰ったんだけどさ、いや、なんか、まあまあまあ楽しかったんだけど、いや、いいな。じゃ、そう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 、知らない人に喋ると、うん、これリオに今回 R1 でやってほしいさ、知らない人に喋る、うん、だって自分が沖縄の人ですよっていうのをむっちゃアピールしたら、うん、もうやばい、食いつき方半端じゃない、マジで怒ってもらえる、怒ってもらえる、マジで、マジかマジかマジか、やりますよ、絶対やったほうがいい、しかも芸人って言ったらもっと、マジか、若手だから食えないと思ってるべ、なるほどね。もうそれもなんかちょっとアピールしといたらもう一発。じゃあ言ったら聞いてください。ちょっと今思い出したんですけど、あの大阪でな、うん、ホテル泊まった時に、うん、ホテルのすぐ近くに大塩平八郎の墓があったんですよ。もうね、もう珍しい。歴史上の人物な。ランじゃランを起こせ。ランを起こせ。大塩平八郎のランじゃなくて墓があったっけね。お墓があって。やっと俺行ったら。大塩平八郎一万円札にした方がいい説促した人間なんですよ。え、何それ。いや、じゃなくて、小学校の時に、なんか、お札する、お札を作るんだったら一万円札誰ですかみたいな。ああ。そしたら、みんな聖徳太子。そうだね。聖徳太子。あるしな、これ。あの、福沢諭吉そのままでいい。織、うん、田信長かっこいいが織田信長がいい、うん。俺だけですよ。大塩平八郎。なんでば、それなんでば、いや俺の大好きなね、もう黒田官兵衛も、そうだ、黒田官兵衛でしょ、リオ、いや黒田官兵衛5000冊です。じゃじゃじゃ、なんで大塩平八郎、それが黒田官兵衛は軍師なんで、なるほどね、軍師なんで5000冊使い方言ったら、大塩平八郎言ったら、うん、天皇殿下、殿下を豊臣秀吉を1万円札にさせるため の、うん、あの5000冊は黒田官兵衛なんですよ、うん、この中で、なるほどね、もう最高の2番手っていうわけで、最高の2番手、まあ、まあそんな感じでしょ、そうそうそ う、 そう、だけど俺の1万円札は大塩平八郎だった、だからなんでまさかそれ、ね、大塩平八郎の乱っていうのは、ね、うん、あのあればって江戸幕府が嘘嘘年貢取っていくから、うん、百姓たちが、百姓じゃなくてあれでしたっけ、農民たちが食えなくなってきたわけよ。あ、なるほど。もう税金が低くぐらい高かったってことでしょ。そうそう、高かったっていうか、なんかもう単純にお金もないし、みんな。年貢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 で。それで、ないし、それで、ちょっとおかしくないって、徳川幕府に言ったわけ。おい、おかしいよえ、ちょっと高くないですかって言ったら、徳川幕府はとりあえずしかとですよ。ああ、まあそうだね。とりあえずしかとしたら、まあ、なんでしかとなんだろう、いや、そっか、俺も一応まだ金持ちの方だから、みんなに分け与えてやれって。米をバンバン分け与えてたんですよ。めっちゃいい人でしょ。あ、大城さんは？大城、大城。大城さんは？大城さんって誰かよ。沖縄の人さんには。沖縄ぐらいの人。大城さんね。大城平八郎。大城平八郎さんは。が、米とか分け与えてたっけ。めっちゃいい人さ。めっちゃいい人、めっちゃいい人。だけど、それ前言ったら、農民もめっちゃ多いさ。めっちゃ多いから、いろんな人にやってきてたから、うん、とうとう自分のがなくなったべ。あら、なるほど。自分のがなくなって、うん、でそれでおかしいんじゃないですかって、まだしかと。いや、怒ったあー、なるほどな。俺は、この小さい人たちのために、乱を起こす。おって言って、乱を起こして、あの、まあ、いったデモみたいな感じで。そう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 。大城平八郎の顔もさ、優しさのデモですよ。あー、なるほどな。ね、一番優しいでしょ？ちょっとかっこいいな。そいつの墓があったんすよ。めっちゃ嬉しくて。あ、皆さんメールください。マジ、急に761@fmkoza.jp までお願いします。お願いします。はい、というわけでね、一旦 CM に行きましょう。はい、一旦 CM でーす。
トゥナイトファイブ。本当ありがとうございますね。いや何が何が本当何が何がすいませんね本当にね結局ね引くって言ってから引く引く詐欺ですよこれは。いや引く引く詐欺。私の引く引く詐欺ならぬ。パッとメルミョンでも。そうね。あとギターの方にしますか。いやいやダメですダメです。ギターコーナー。いやいや俺は結局おしゃべりが好きですから。あね。なるほどね。じっとしてますからね。あでもいいこと書いてますよ。何ですか。コウタ君だね。はい。こんばんはいつもの前に砂川さん改めて、はい、R1 グランプリ1回戦でしょ1回戦突破おめでとうございます。はい。あれ。はい、沖縄吉本芸人さん何人か受かりました。はいはい、他にもヌフさんと、先浜マックスさん、知念隆さんが受かってとっても嬉しいです。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。SK48 松村香織吉、小田です。あ、それ知らないっすよね。そうなんです。いつも。いつも知らない。うん、これ次からやめてね、これ。注意すな。注意すな。私あれですか。確実に誰かを傷つけるラジオですから。はい、というわけで、早速ですが、質問です。もっとですよ、これがね。お正月の思い出を教えてください。よろしくお願いします。チェキャラ。もうだんだん質問がざっくりして、お正月の思い出。ざっくり。もう行ったら何日ですか、正月のって。私、もう初詣でも行ってないよ、ほんと。行ったよ行ったよないよ。いや、もうバリチンコ行ったわ、俺。じゃないよ。いや、何来ちゃった。あのね、末吉末吉末吉いた。末吉。わー、末吉ね。で、ちょっと、本当に、二人にさ、本当、俺、ちゃんとアドバイスしていい、うん、成田山とか、今は大丈夫か。うん、1月2日に行ったんだけど、俺。うんうん、はいはい。もう、成田山行ったわけさ、うん、引っくらい並んでるわけよ、バーって。うん、車線もないかな。並んでて、うん、で、その、お参りするところも、なんか、水洗うところがすごい並んでて。あー、お手水。うん、で、よく、俺、男友達と二人で行ったわけさ、うん、でよく見てみたら、だから、やめねえ、だから、それ。もう疑惑じゃん。結果言ったらそうなるけど、うん、だから芸に思われないように、うん、そのするための方法を俺考えたわけ。おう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 。そう並んでる時にカップルとか家族しかいなくて、うん、俺たち男二人はもうゲイバーで、そうだよ、完全に、うん、ドゲイバーよ。うん、でもそれをだからやらない方法っていうのが、人どかすときもドゲイドゲイって言ってない。言ってない言ってない。どかさんし。あ、どかさん、ね。どかさんは。なるほど、ね。でやった方法が。うん、自分の架空の女の子をトイレに行かしてるっていう設定だって、うん、そう並んでる時に2人で話さきさ、なんかあいつらマジトイレの場所絶対分かってんだろうっていうのを一応聞こえるか聞こえないかぐらいで喋るから、うん、でなんかね、お前あいつの分のお守りも買ったのみたいな、あんまさえ買うかやみたいなのを、うん、一応1時間ずっと続けたけど、泣かされるわバレるわいやお前らにターゲット絞ったやつも多分ゲイだろうけどこうやってあいつら絶対あれ女なのかなあれって聞いてるやつうわそっか、うん、そいつらもゲイだ、多分そいつらもゲイだ、俺ゲイに餌まいしだけやしさ、デジコやし、ドゲイドゲイ、いやでドゲイドゲイじゃんで今は多分大丈夫だ。正月の思い出ですか、うん、単純に。いや、ヨギくんですよ、一番は。何ですか、正月早々ね、去年ですか、去年の正月かな。はいはい。さすがに、ライバーがおれたんですよ。そうか。もう1年になるんだ。もう1年になる。追ってから。早いな、去年。追ってから1年。もう違和感ないもんね。追ってから1年。ちゃんとしっかり2本。あ、あれか。バックでさあ滑って、はさかーさーって言った時か。もう違う。再銭が、500円玉が後ろから飛んできて前歯に当たって折れたんで。いや、ちょっと待って、あんたどこまでしたんだことにしようってなったんだ。あ、ことにしよう。あ、なるほどね。聞くことにしよう。いや、ポンターバイクだけど。うん。いや、でも、生えた？いや、生えないでしょ。親の歯。歯？親の歯。親の歯？何やそれ。生えるかや。それ生えるかや。歯じゃない。だいぶ生えんだろ、親の歯は。そっかそっか。なんかピッコロ的な感じで生えないんだね。で、また今年、再生能力な、今年はな、12月末に。M1 で、うん。こいつ、バックスイー。M1 じゃないですよ。M1 の日だよ。覚えてる覚えてる。M1 の2回戦の時。あ、M1 か。うん。あ、そう。違うな。あれだ。なんか、オーディションだ。オーディション。なんか、ラジオのオーディションかなんかで東京行った時か。行った時に、うん、でもちょっと、こいつも寝てて、うん、で朝めちゃくちゃ早く起きて、うん、めっちゃ優雅に風呂入ってたわけ。泡風呂作って、一人でも、うん、いいね、いいね。覚えてるよ。なんか、ソープ場みたいに。あ、なんで、パンダ作ってから。うん、それで。カシャカシャして。カシャカシャして。ソープ場やし、じゃもうやってること。全部洗って、で、歯も、もう、で、マック取れるぐらいあったもんね。ね、そうですよ。こいつの歯ブラシ激しいっすよ。本当に歯取れるぐらいの歯ブラシ。本当に。洗車から持ってる。これあんた目の前で歯医者にやってみ。死になくなる。死になくなると思う。歯舐めんなって言われて、なくなるぜ。なんか、トゥース、トゥース。トゥースだけど。歯だけど、ね。トゥースだけど、本当に。え、で、それで、うん、ちょっと
たまに方向を見せるときない、あの方向を見せるとき。え、俺見せたことない。俺もないから、俺もない。歯ブラシで方向を見せたことないです、俺。一回もない、俺。なんかガッてやって、やっぱ凹凸が多いから、俺は。あ、そう。それでこの、生えてる場所がね。リアス式海岸から。深い位置に入って、リアス式の一番深いところに。それでもう、パッキーよ。それで。じゃどの強さでやってんの？結構強いと思う。いや、多分、やばい。芯がカスカスだったんじゃないの、その時は。いや、わかんない。それかもしれんし、うん、俺、本当に。痛かった？か、引くぐらい歯ブラシ、痛みにすれば、うん。1週間で1本が描いてる。あんなになん？毛先がなくなるわよ、この。なんでやんば？この。いや、広がって1ヶ月とかじゃない？ない。もう1週間に1本が描いてる。え？いや、それはなんかまた、だからそれ歯医者に伝えてみてば。シャコシャコして。シミ。トゥースって殴られる。トゥース。だから。トゥース、歯屋さんに。歯で殴られるか。いや、マジで。本当に。もう。ねえ、だから、今年の末ですよ、末。次はどの歯が犠牲になるかですよ。歯なんだ。そういう、そういう場にすれば。次、折れたら。うん、いや、ということで、はい、小田君ありがとうございました。ありがとうございました。ね、メールまで来てる。まだまだ来てる。すごい！インドやっぱ人気ですからね、もう皆さん。うん、次は、こちらですか。はい。はい。開けましょう。あ、来た。待ってましたな。待ってましたよ。こっち待ってました、うん。待ってたとは。ちょっと一回席してからな。はい。いいよ。いや、なるはん、りおはん。なるはん、りおはん、こんばんちゃ。やめなさい、ごめんなさい、ほんと皆さんね。聞いたことあります。食事中の皆さん、こんばんは。いいですね。お久しぶりはまち。あ。しんきさん、先ほどブリッジ聞いて、さ、私の小さいおじさんついてるリュックよ、はい、どんなに紐を直してもさ、重さでお尻まで下がるわけさ、はい、頑固だよね、うん、でも嫌いじゃないって思うもきなもんちっちだよ、うん、長さよや生リックまで長さよや、昨日は今月、小さいおじさんついてるリュック知らんわ昨日は今月、重さでお尻まで知らんわめっちゃ食いつくな、知らんわめっちゃ食いつくなじゃあ、お久しぶり浜地の方は結局成長業がね、成長業お久しぶりハマって最高ですね。それでですね、この、まあ、昨日はですね、今月一度だけのハピナハ満喫して北の国。もう一回もらって、もう一回。今月一度だけのハピナハ満喫して北の国。いや、面白い。ある場所南なんですよ。わりかし南部の方で。いや、面白いな、いいでしょ、いいでしょ。今日もちさん、いいな。聞いてるな、聞いてるな。お化け屋敷、なんと、二度挑戦人参。急に落としてきた。いや、いいな。さっきつかみかけたやつをすぐ。いや、でも、緩急いいよ。緩急いいですよ。いいですよ。お久しぶりのハマチから。ブリハマチめっちゃよくて。ブリハマチから。ハマチ長さやで煽ってあげて、ハピナハマンキズ北の国ドッカンからの。二度挑戦人参。二度挑戦人参。いや、いいな、うん、いいですね。いや、来月で60回だけど、はい、次だろ来月。お化け屋敷？いや、すごいですね。大記録じゃないですか、これ。もう、俺次裏から案内しちゃうよ、さ。60回だけど、還暦ガイド型のシミュレーション、はしごライブは松田さん企画、荷物さん主演、荷物さんの苦手分野が乗りツッコミと発覚、うん。素敵な3人組では松田さんのトークのうまさに感動。はい、いや、ある意味勉強になった。巻き寿司は納豆。なんだわ。いや、ある意味勉強になったからの巻き寿司になった。次ありますよ。次ありますよ。じゃあ、行きましょう。巻き寿司になった。じゃあ、ある意味勉強になった。巻き寿司は納豆。いや、ネギトロよっしょ。ネギトロっしょ。楽しそう。なるほどな。いや、いいっすよ。楽しいな、今日。楽しすぎてテンションマックスバリューでした。いいな、もうそこシンプルにな。そこシンプルに当てに行ったな。マックスバリューでした。てか昨日リュックの小さいおじさんを入れてリオさんと写真を撮りたかったのに、いなくて寂しかったぞい。また会える日を楽しみにしてオリーブオイル。いいな。ラジオ最後までちわりよーい。今日のボケはイマジですな。はい、といまたーはい、といまたーいや、これ、ナオルの読み方にも問題あると思うけど、これ。止めたい面白い。ではまたの。今日もイマジだよ。今日一番面白いっす。面白いっすね。いやー、ほんとに。ありがとうございます。今日のモンチッチ MVP ちょっと聞かせて。あー、坂さんお願いします。すいません、今回、単純なやつです。はい。
テンション上がりマックスバリューです。え、嘘。お久しぶり、あのハマチやる。絶対ここでしょ。あってませんよ。それ読み方ってこと。いやいや、もう結局はごめんなさい、もう単純なやつが好きなんだよ。ああ、お久しぶり、ありがとうございマックスバリュー。面白いな。ありがとうございます。あ、でも分かんないですね、北の国からもあれだったな。いや、お久しぶりハマチ最高じゃないですか。お久しぶりハマチよかったな。使わせてもらいます。使いますよね。使います。ありがとうございます。いや、いつもありがとうございます。ありがとうございます。いいね。いいなこの影響力というか、ね。見た見たが止まらんな。最高です。はい。同じやつか。またいつかメールくださいね。お願いします。はい。他はないですかね。ないですね。はい。はい。では、ありがとうございました。ということで、ツイキャスに戻りたいと思います。はい、いや。読んでよって。いいね。本当になんか、ありがたい。読んだよ。読んだよ。ありがたいね。もうすごいね。モチチさんの勢いというか。いや、もう本当にね。もうリオ、どう、その感謝の気持ち、もう、お前がこのラジオで感謝の気持ち、やっぱり、ね、俺、せっかくこう、山内さんとかさ、その、うん、なんていうの、演奏さんとかにいろいろ助けてもらって。スタッフさんにね。ちゃんとお礼言った方がいいんじゃないの。わかりました。お礼を言いたいと思います。はい、つかみ。わからんやん。そこありがとう、ありがとうございマックスバリューって言うと思った俺。なるほどね。そこまで俺はもう全然 MVP じゃなかったんだぞ。消えてました消えてました。申し訳ございません。お前も突き放し方がエグいぞ。ただ俺ジョニー・ギノワンでは入れる人間なのに。だから意味が分からないですね。本当申し訳ないです。いやいやいや。はいはい、面白いな。いろいろ来てましてね、ツイキャスの方も。でもやっぱさ、こう、なんていうんだろう、モンチさんみたいな、うん、こうやって、そのボケてくる手紙に触れられるのが先駆けバーバリアンはいいんじゃない。俺、だってオーシャンのラジオに、モンチさん来ても、うん、本当に一言だけ、はい、ありがとうございました。なんて対応だ。いやいや、塩対応すぎるでしょ。いや、その塩対応最高だわ。いやいや、俺塩対応すぎるよな。いや、今回本当にキャラメル対応だって。岩塩対応だよ。塩分高めでございます。今回は完全に甘かっただろ、対応。いや、はまったんだ。はまっちゃってました。いや、いいなぁ。ブリハマチいいなぁ。ブリハマチでハマっちゃいましたね。いや、ブリハマチかよ、お前。本当でも、一応、ね、つかみよかったね。つかみよかった。あー、素晴らしいなぁ。頭あの名前言うまで短くだね。うん、もんじさんね。短く言えば。ダメだし、いや、そこでダメですするんだ。ネタ見せみたいな感じか。いつもネタ見せでございます。あの、尺の方ね、押さえて。いや、尺の方。まあ、こっちは俺らが押せるから。やつなんで。いやー、はい、いいなぁ、はい。はい、ありがとうございます。なんすかね。なんかもう、もう、もんじさんのメールで落ちましたね、完全に。落ちちゃいましたね。やりきった感じありますね。やりきったなぁ。今日も挽回できないよね、この時間帯って。そうですね。何のお題しても。もう無理だよ、これ。もう無理ハマチが。今何分っすか盛り上がって。もう何分っす。じゃあ分かりました。じゃあ一回切り替えるために CM 行きますか。そうですね。というわけで、一旦 CM でーす。トゥナイトファイブ。
テロンテロン。はい、はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ちょっとね、びっくりしましたけど、すいません、ちょっとね、あの、いつもやるくだりがあるんですよね。新規の話、新規ストあれですか。ラジオとの狭間で、うん、どうにか新規の雄たけび聞こえましたけど、いつものくだり、ごめんなさい、本当に自由にラジオさせてもらってありがとうございます。ありがとうございます。いや、結局ね、最初はな、ほんとベッキーの話から、今日何でしたっけ、今日ベッキーの話して、いや、でもさ、リオ、俺まだ気になってるしさ、何ですか、まだ大塩平八郎がまだちゃんと落とせてない感じがして、たまらんぐらいムラムラしてるさ、あ、そうですね、大塩平八郎で、それで亡くなっちゃったんでしたっけ、まあまあ、結局、うち君負けちゃったよ、負けちゃいました。だって相手は幕府なんですから、あ、そっか、政界政府に喧嘩を打ったようなもんでしょ、そう、やられちゃいましてね、やられちゃいまして、そいつ、だから好きだったのに、その、お墓がもう平気でポツンと歌ったんですよ。もう民家だったよな、あれなんか。誰も参拝者じゃないのよね。もう何も本当に墓石だけあるみたいな。もう俺写真だけ撮って。ああ、墓ね、墓ね。拝んで。なんかさ、その、歴史に乗る人ってさ、一応すごいことしてるさ。でもそのすごいことした人のちゃんと記録がないと歴史にならないさ。うん。なんかいんのかな、記録取る人とか。もう本当にそう、伝え上がればよ。記録伝え上が、歴史伝え上がればよ。びっくりしたよ、なんか DVD 借りに行くんかなって。リオポーネグリフがあるばよ、どっかに。やっぱりあ、どっかにね、伝え上がるんだね。伝え上がいますから。ああ、なるほどな。おはらから来た伝え上がございますから。いや、おはらなんだそいつら。伝え上って DVD 借りるところかもしれない。それ伝え上だから、それ。いや、面白いな、リオ。面白いとか言うの、今日リオ面白い。面白いとか言うの、お前は。昨日は面白くなかった。なんで言うや、どう考えても昨日よか、今日。次回作がいいからね。次回作がね。次回作がいいですから、私は。なんと、はい、なんですか、大塩平八郎さんは。はい、調べてくれた。あ、ありがとうございます。調べましたよ。うん。ね、最後は、うん、この、もう追い詰められまして、はいはい。なんと、自殺するそうですね。ああ、やだ、悲しいですね。自分で言っちゃうんだね。言っちゃうらしいですね。いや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 、いや、でもその、プライドの高さで言ったらね。かっこいいですよね。かっこいいな。かっこいいですよ。本当にみんなに配ったそうですね、この飯を。もう最後の最後まで。マジか。そう。はあ。好きだったでしょ？うわ、めっちゃ好き。これタイガーありますよ。ありますね、これは。あ、大塩平八郎大河、うん、だけどな、事件が少なすぎるんだよ、ちょっとね、少ないね、薄いかもしれない。ね、黒田官兵衛事件多すぎたわけ。いや、だって、あれですもん。橋場秀吉の側近ですから。誰が橋場秀吉って言った。豊臣秀吉。ああ、なるほど。なる前のね。太閤殿下の、太閤殿下のね。ああ、橋場秀吉とのマシキにいるのかなと思って。橋場っていう名前からな、だってね、うん。そうそう、橋場が。橋場から豊臣秀吉の。そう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 。へぇ。仕上がるので、ね、かの有名な水攻めですよ。あ、わかる？戦争ってあの時な、一体お互いに兵貯めないといけないし、ぶつかったら、うん、いきなりぶつかったりとか、奇襲とかし始めたら、うん、お互いに兵力がなくなるから、うん、行ったら、すごい大軍で、そっちの城囲んで、城の、米とか届かないようにする兵糧攻めっていうのがあるんですよ。ああ、なるほど。そうそうそう。それ何ヶ月もやるっていう、一体もう持久戦の戦争が多かったんですよ。ほうほうほう。だけど、黒田官兵衛頭切れるから、うん、一体そこを水浸しにしたんですよ。なるほどね、言ったら沼地だったわけ。で、なんか山の上にあれがあるでしょ、城って。うん。だけどそれが下の方にあって、周りが沼地で、言ったら、雨とかになったら川ができるぐらいだった。はいはいはい。その川の場所をじゃあ城に向けちゃえばいいんじゃないかっていう。なるほどね。そうそうそう。城を水浸しにしたわけ。やば。もう動けもしないわけ。え、で、なに、結構早めに勝負がついたってこと、うん、早めに勝負がついた。はぁ。言ったらそっちの、将軍が、言ったらずっと、これ、あれなんですよね。毛利側についてたんですよ。言ったら、織田側についたら、ここまでの利益を上げるよって言ってるけど、意地でも織田につかない。言ったら、これはプライドの問題だと。うん。で、言ってから、そっちの城の人もね、デージかっこいい死に方で、言ったら、その水攻めにあった人が、だってな、なる。おう。でしたっけ。それで、その人が、渡って、水面で、うん、腹を切ったんですよ。その時から腹切りっていうのができたって。へぇー。それの最後が美しかったっていうことね。うわ、絶対よ、芸人辞めて社会の先生になった方がいいと思う。それがノボーの城。あ、はいはいはい。なんか DVD にもありますね。そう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 。あれ水攻めじゃないですか。有名なね。なんかでもね、最近映画の予告で面白そうなのが、超参勤交代っていうの。うわ、見たい。5日間ぐらいで参勤交代をしないといけないっていう。面白そうだな。だ、参勤交代ってすごい時間かかるらしいんだけど、それ5日でせいっていう、そのなんか。参勤交代のすごいことってわかる？なんで？参勤交代って、うん、言ったら、徳川よか、うん、上に蓄えを減らすためのやつなんですよ。遠くからわざわざ全部お金を使わして、うん、最終的に江戸城へ呼んでそこから返すみたいな。ああ、なるほどね。そうそうそう、いろんなところでお金使わして、言ったら戦力を半減させていくみたいな。はいはいはい。
だからいつかクーデターを起こそうって思ってもできないじゃないですか。なるほど。だから3代目が頭良かったんです。頭いいな。3代目家光ですか。ジェイソルブラザーズじゃなくて。そうそう、違う違う違う。3代目、3代目ジェイソルブラザーズじゃなくて。ランニングマンで。ランニングマンでもないですよね。ランニングマンで来たらもう面白いけどみんな、はい、歴史の知識が強すごいですね。ありがとうございます。面白いな、はい、いやすごいっし、本当にあの無駄な4分でした。ありがとうございます。やめなさい。無駄な4分ありがとうございます。やめなさい。本当にね、エンディング前に本当に。あ、エンディングか。もう、あ、もう、いや、そうですよね、が流れてますからね、はい、ちょっとした告知しますか。はい、そうですね。ですね、サコテン団ですか。はい、サコテン団ケース5、はい、ケース5、ニューケース5ですね。ニューケース5がございます。あ、1月30日、はい、30日ゲストがなんとおかずクラブさんです。ありがとうございます。本当にね、ね、もうどんななるか、もう皆さん交互期待で、はい、チケットは我々サーコテンダーのメンバーが一応持ってるんで、はい、持ってますので、10枚ずつ持ってるんで、ぜひともお買い求めください。お願いします。本当に直接買ってほしいなっていう、なんか、うん、その方がなんか抱きしめやすいしね。あらあら、直接買った方がいいのかな。本当に抱きしめますよ。本当に、ね、よろしくお願いします。はい、お願いします。というわけでね、これあれなんですよ、僕たち社会の先生の癖で。おい、よけや、おいな、今日ペリーが来航したとは、というわけだね。切り返しというね。切り方行かれてるぞ。というわけ。なんて先生。タマラハ先生っていう。タマラハ先生。というわけだね。もう終わりです。終わりです。また来週。はい。